お待たせいたしました。バンテリンドーム名古屋です。中日ドラゴンズ対横浜 DeNA ベイスターズ、この試合の模様をお送りいたします。ドラゴンズの先発は右の高橋、対するベイスターズの先発は左の石田、この両投手の先発が発表されています。さあ、まもなくプレイボールです。右の高橋、マウンドに上がりました。ベイスターズ打線相手にどういった投球を見せるのか。さあ、注目の立ち上がり、先頭バッターは桑原。第9球投げた、初球外れてボール。投球これから2球目、打ちました、あっと引っ掛けた、取りました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは2番楠本。第9球投げた、内角ボール。第2球投げた、低め際どいボール。投げました、3球目空振り。投球これから4球目、ボール。投げました、スプリット空振り、少し意識しすぎたか。投げました、打ちました、三遊間の打球抜けた。楠本、いいバッティングを見せました。さあ、ワンアウトから先制のランナーが出ました。第9球投げました、外角高め際どい球ボール。第2球投げました、打った、セカンドライナー真正面。これでツーアウト、ランナーは一塁変わりません。第9球投げた、インハイギリギリいっぱい、ストライク、いきなり151キロ、まっすぐ空振り、これで追い込みました。第3球を投げた、ボール。投げた、空振り三振。ドラゴンズまずはゼロに抑えました。バッターは鵜飼。鵜飼康介、背番号4。第9球投げた、初球空振り、チェンジアップに全くタイミングが合いません。第2球低め、ボール。投球はこれから3球目、空振り、バッター追い込まれました。追い込んでから投げた、外れた、ボール。第5球投げました、打ちました、これはいい当たり、入れば先制だ、レフト見送った、ホームラン、先制ホームラン、レフトスタンドに叩き込んだ、スローカーブを完璧に捉えました。チームメートが迎えます。リプレイで先制の場面をご覧いただいています。2回の表、1点を追いかけますベイスターズの攻撃。この回の先頭バッターは宮崎。第9球投げました、初球を打ちました、1・2塁間のゴロ、阿部ボールを取る、1塁送球アウト、これでワンアウト、ランナーはありません。左バッターボックスは6番関根。第9球投げました、打った、1球目ファールから。第2球アウトコース高め空振り、追い込んで投げました、打ちました、センター方向へ持っていきましたが掴みました。これでツーアウト、ランナーありません。バッターは7番柴田。第9球投げました、見送ってボール。第2球投げた、ボール。第3球決まってストライク。第4球を投げた、空振り、追い込んでから。第5球打ちました、当たり損ねのサードゴロ、一塁へ送る、アウトです、一塁はアウト、スリーアウトチェンジ。高橋この回きっちりと3人で抑えています。2回の表が終わって1対0です。3回の表、2点を追いかけますベイスターズの攻撃。トップバッターは戸柱。
第1球投げた、初球スプリット空振り、タイミング合いません。第2球投げた、インローの直球はボール。投球はこれから3球目、ボール。第4球を投げた、打ちました、阿部掴んだ、アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターはピッチャー石田。第1球初球を打った、三遊間の当たり、一塁送球、アウト。これで2アウト、ランナーありません。打順はトップに帰って桑原、最初のバッターボックスはサードライナーに倒れています。ストレートはストライク、いきなり152キロ。第2球ボール。第3球を投げました、打ったに当たりだ、センターへのフライだ、センターバックして取ってアウト、スリーアウトチェンジ。高橋三者凡退に抑えています。3回の表が終わって2対0です。ドラゴンズリードで迎える3回です。ノーアウトランナー1塁という場面で鵜飼、ストレートはボール。第2球投げました、打った痛烈な当たり、ダイレクトフェンスに当たった、センターからセカンドへ、鵜飼ツーベース。さあチャンスを広げました。試合はこれから中盤4回に入ります。先頭バッターは楠本、第1球投げました、初球から打ってった、打球はサードの右、アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは3番佐野、最初のバッターボックスはセカンドライナーに倒れています。ボール。さあ次の投球ボール。第3球はストライク、少し意識しすぎたか。第4球を投げました、真ん中ストライク、タイミング合いません。さあ5球目、打った三遊間破ってった、佐野ナイスバッティングです。バッターは4番マーキー、第1打席はスイングアウトの三振に倒れています。外れたボール。第2球投げました、2球目空振り、投球は3球目投げたボール。投球これから4球目、打ちました、センター方向に持っていきましたが取りました、中継、ランナー1塁に戻ります。これで2アウト、ランナーは1塁変わりません。第1球投げた、打ちました、切れていきます、ファール。さあ次の投球ボール、アウトコースへ。第3球直球決まってストライク。第4球を投げた、ストレートはボール。第5球投げた、完全に外れたボール。第6球を一塁ランナー一度打ちました、打球はショートの左、ショートから一塁送球、アウト、スリーアウトチェンジ。ベイスターズファーストランナー残塁、4回の表が終わって4対0です。5回の表、これからベイスターズの攻撃に入ります。トップバッターは関根、第1打席はセンターフライに倒れています。第2球ボール。第3球を投げた、決まった、ストライク、ワンボールツーストライク、追い込んでいます。投げました、ストレートはボール、低め。第5球投げました、アウトコース高め、外れてボール。さあ6球目、これは外れてフォアボール。フォアボールでノーアウトのランナーを出しました。まずは一塁牽制、一塁タッチセーフ。第1球投げました、初球空振り、少し意識しすぎたか。第2球このボールも空振り、これで追い込みました。追い込んで投げました、打った、十分ご注意願います。第4球を投げました、ボール。投球これから5球目、高め、外れてボール。投げた、152キロ直球、空振り三振。バッターは8番戸柱、最初のバッターボックスは内野ゴロに倒れています。第1球投げた、見送ってボール。第2球関根走った、打った、右中間へのフライですがライト落下点、掴みました、ランナー1塁に戻ります。これで2アウト、ランナーは1塁変わりません。
第1球投げた、初球空振り。第2球投げた、ボール。投球はこれから3球目、3球目ストライク。第4球はカットボールはボール。一塁牽制球を送ります。タッチはセーフ、ランナー走った、三振。5回の表が終わって4対0ドラゴンズ、4点リードは変わりません。ドラゴンズ、この回はクリーンナップからの攻撃になります。先頭バッターは3番鵜飼、決まってストライク。まずは見送りました。さあ次の投球、投げた、2球目ストライク。第3球を投げました、1球外してボール。次は4球目、投げました、打ちました、いい当たり、ワンバウンドヒットになった。鵜飼、いいバッティングを見せました。バッターは4番ビシエド、今日は三振とショートゴロ。第1球投げました、アウトロー際どい球、ボール。第2球ストライク。第3球を投げました、打ちました、1・2塁間へ抜けた。中継、ビシエド、ナイスバッティングです。今日初めてのヒットになりました。第1球投げました、ストレートはボール。投球これから2球目、低めの球空振り。第3球を投げた、ボール。第4球はボール、低め。第5球投げた、決まった、ストライク。第6球を投げた、逆らわずに右へ、ファースト右へのライナー、アウト、ゲッツー、ツーアウト。試合は後半6回に入ります。右バッターボックスはトップバッターの桑原、今日はサードライナーとセンターフライ。投球これから2球目、打ちました、ファルボール。第3球を投げた、変化球ストライク、インローへ、タイミング合いません。投げた、打ちました。第5球投げました、打った、流し打ち、右へ打っていったがこれは切れてファール。投げました、打ったに当たりだ、打球は左中間に上がった、ヒット。バッターランナーは一塁蹴って二塁へ、桑原ツーベースヒット。ランナー一人を置いて迎えるバッターは楠本。第1球直球ストライク、インコースへ、いきなり151キロ。第2球投げました、直球ストライク、インハイへ。さあ2ストライクと追い込んだ、投げました、打ちました、強打、ボールを掴んだ、一塁へ送る、アウト。これでワンアウト、ランナーは二塁変わりません。第1球投げました、初球引っ張った、これは右へ切れていきます。第2球投げた、低め、外れてボール。第3球を投げた、ストライク、追い込んでいます。次は4球目、投げた、ボール。投球これから5球目、打った、サード左へのゴロ、石川取った、アウト。これで2アウト、ランナーは2塁変わりません。まずは2塁牽制、2塁タッチはセーフ。第1球打ちました、初球ファールから。第2球打ちました、投球は3球目、投げた、流し打ち、どうだ、切れていきます、ファール。第4球を投げた、インロー際どい球、ボール。投球これから5球目、打った、ファースト真正面、ビシエド、ボールを取る、高橋取ってアウト、スリーアウトチェンジ。先ほどのプレーです。二塁ランナー桑原、残塁に終わりました。6回の表が終わって4対0です。試合は終盤7回に入ります。この回のトップバッターは宮崎、今日はセカンドゴロとショートゴロ、打ちました、ファール。第2球投げました、ストレートはボール。第3球を投げました、外角高め、ストレートは外れてボール。第4球を投げました、ボール。
さあ5球目、低めのボール引っ掛けた、石川掴んだ、一塁送球アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。左バッターボックスは関根、今日はセンターフライとフォアボール。第1球投げました、初球空振り。第2球投げました、高め、直球は外れてボール。第3球を投げた、直球見送ってストライク、ワンボールツーストライク、追い込んでいます、ボール。さあ5球目、ボール。投球はこれから6球目、打ちました、キャッチャー落下点に入りました、ファウルグラウンド、キャッチしています。バッターは7番柴田、今日はサードゴロと三振。第9投げた、おっと当ててしまった、デッドボールの際どこか痛めたようで現在治療を受けているようです。今ベンチから出てきました、プレーに戻っていきます。高橋降板、マウンドに上がったのは谷本、今日2番手としてマウンドに上がります。自分のペースで投げることができるかが鍵となりそうです。第9球、初球すっぽ抜きました。第2球投げた、打った、ショート真正面、一塁送球アウト、スリーアウトチェンジ。一塁ランナー柴田残塁に終わりました。7回の表が終わって5対0です。7回の裏、ドラゴンズラッキーセブンの攻撃に入ります。先頭バッターは鵜飼、スリーベースヒットが出ればサイクルヒット達成となります。マシンで捉えた、破った、打ったバッター一気に二塁へ向かう、鵜飼ツーベースヒットを放ちました。バッターは4番ビシエド、これが4度目のバッターボックス。第1球投げた、初球空振り。第2球投げた、直球ストライク、バッター追い込まれました。第3球を投げました、一つ外したボール。投球これから4球目、打ちました、1、2塁間の当たり、佐野ボールを掴んだ、一塁送球三上取ってアウト。ベイスターズ大展開で迎える8回です。バッター外、第1球1球目ストレート空振り。さあ次の投球見送ってボール。投球は3球目、投げました、これは引っ掛けた、強打取りました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターはトップに帰って桑原。第1球投げました、打ちました、三塁線切れてファール。1球目ファールから投げました、打ちました、抜けた、桑原いいバッティングを見せました。バッターは2番楠本、今日4度目のバッターボックス。投げました、外角高め際どい球、ボール。第2球投げた、ストレート決まってストライク。投球はこれから3球目、打った、十分ご注意願います。第4球を投げた、打った、痛烈な当たり、ライト前進、加藤掴みました、中継。これで2アウト、ランナーは1塁変わりません。第1球投げた、ボール。第2球投げた、低め、ボール。投球は3球目、打ちました、第4球を投げた、決まってストライク。次は5球目、ボール。第6球をランナースタート、打った、レフト落下点に入りました、掴んで、これで3アウトになります。一塁ランナー桑原残塁に終わりました。8回の表が終わって6対0です。さあいよいよ最終回、この回の先頭バッターはマーキー、今日はここまで3打数ノーヒット、1三振、決まったストライク、少し意識しすぎたか。第2球投げました、高め、外れてボール。投げました、外角高め空振り、追い込んでいます。投球これから4球目、流し打ち、打球はライト右へ、ファウルボール。第5球投げました、打ちました、第6球を投げました、打った、抜いていった、牧ナイスバッティングです。バッターは5番宮崎。第9
初球引っ張った、ファール。第2球インコース引っ張った、切れていきます、ファール。追い込んでから第3球を内角際どい球、ボール。第4球を投げました、ボール。さあ5球は5球目、打ちました、ピッチャー返し、抜けた。中継、宮崎いいバッティングを見せました。ピンチを広げてしまいました。第9投げた、初球空振り、タイミング合いません。投球これから2球目、ボール。第3球を投げた、打った、右中間へ持っていきましたがヒット。二塁ランナー三塁へ、牧三塁でストップ。太田ナイスバッティングです。ドラゴンズなおもピンチが続きます。投げた、外のボール泳いだ、これは平凡なレフトフライ、取った。これでワンアウト、ランナーはフルベース変わりません。第9打ちました、第2球打った、ファール。第3球カーブはボール、インコース低め。第4球を投げた、空振り三振。バッターは代打神里。第1球投げた、ボール。第2球投げました、2球目空振り。第3球を投げました、外れた、ボール。投げました、打ちました、谷本取った、ピッチャーから一塁送球、ベイスターズようやく1点を返しました。谷本降板、ここでマウンドに上がったのはマルティネス。満塁の場面での登板です。今日は頼もしいピッチングを見せてくれるのか。第1球投げました、初球スプリット空振り、少し意識しすぎたか。第2球アウトコース、外れてボール。第3球を投げました、打った、石川ボールを取る。ベイスターズ点差を4点に縮めました。バッターは2番楠本。第1球投げた、初球外れてボール。第2球投げた、見送ってストライク。投球はこれから3球目、外角見送ってストライク。さあ次が最後の投球になるか。投げた、インコースいっぱい、見逃し三振。ドラゴンズ見事勝利を収めました。ドラゴンズが勝ちました。勝利投手高橋、西武ライデル・マルティネス、敗戦投手石田でした。ビクトリー。さあ本日のヒーローは2名、まもなくインタビューが始まります。本当に今日は2人とも大活躍でした。